右手の硬化が終わりました。ボンディングデュオインボトルはセミハードタイプのジェルになりますので、硬化が終わった後、先端をしっかりと削り込んであげることによって強度が出て、先端からの剥離を防いでくれます。これは地爪に塗布した場合も全く同じですので、ココイストのプラチナボンド2、プラチナボンドデュオ、そしてココイストのエクセルビルダージェルを使用したときは、最後先端を削って仕上げていってください。ジェリップはチップになりますので、バリがとても出やすくなっています。バリが残っていないか確認をして、スポンジファイルでバリをしっかりと取ってあげてください。最後しっかりと脱脂を払います。ここまでで56分でした。10本エクステンションとアートが完成しました。ご覧いただいていかがだったでしょうか。ベースジェルを塗布して、長さ出しをして、アートをしてトップジェルで仕上げるまで1時間かからずに仕上げることができました。チェリップはとてもスピーディーなサロンワークを実現させるために欠かせないアイテムになると思います。ぜひサロンワークに取り入れてみてください。2019年ネイルエキスポでは新しい形が発売されることになっています。ぜひそちらも楽しみにしておいてください。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。ぜひココイストチャンネルのチャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。